台湾、香港の皆さん、こんにちは。豪州、ウォーチン、フォンタイラ、バンダイナムコゲームス、ガンダムブレイカーをご利用させております、臼井と申します。本日、8月23日に、日本のキャルホビというイベントで、ガンダムブレイカーの次の作品が発表することができました。でこちら、日本だけじゃなく、アジアの方でもしっかり展開していきたいと思っておりますので、ぜひご期待いただければと思います。で収録のね、ガンプラとかも、前作をはるかに上回る数入ってますので、多分皆さんが、ね、好きな機体たくさん入ってると思うので、ぜひぜひ楽しみに待っていただければと思います。今年の冬を目指してなんとか発売できるように今開発の方々いっぱい頑張ってますので、まあ、もうちょっと待っていただけるといいかなと思っております。これからどんどん情報を出していきますので、そちらもちょっとチェックしてください。はい、では東京キャラホビからお送りしました。バンダイナムゲームス臼井でした。さよなら。